さあ今回はワールドですよね。このちょっと不思議なファンタジー世界で、冒険していくアクション RPG ゲームを遊んでいきます。そこだけね、やってる感じ横スクロールのアクションですけど、戦闘はターンベースでスタイリッシュな感じで、ちょっとね、興味深いなと。さあ戦闘のチュートリアル D で物理攻撃で F で魔法攻撃と。で、これ一旦が時間の許す限りなんで、こうね、魔法物理を買って使っていけると。で、敵も同様に撃ってくる。一旦の、連続攻撃をしていくようなコンボとか、なんか作っていくようなスキルツリーとかあるみたいで。で、こっちのターン。攻撃攻撃攻撃。ジャストガードがあるみたいで、ちょっとね、やってみたいな。お、やるね。魔法、魔法、魔法。おお、決まったね。これは？あ、再戦できるんだ。いい、よし、まあ、やってみるか、じゃあ。ほら、ほら、ほら。今のやってみるか。よし。ここだね。あー、2回目は無理か。あ、次行こう。ジャストガードなんか意味があるのかな。なんかあるぞ。奏でるだけか。あ、道ができたね。ここジャンプからのこうか。ああ、なるほどね。いや、世界観いいですね。9。あ、道が分かると。この次のところだね。これジャンプといいか。 むずいなあ。ちなみに操作ね、さっき戦闘で D とか F 使っていたように、矢印なんですよね。よし、トントントンでいこう。オッケー。で、次か。ん？どうするんだ？あ、普通に行けたのか。あ、っぽいね。さあ、コンバット中取れる。2個目で。ゲージね。右下のゲージが溜まると、スキル、ニュースキル。まあ、やってみるか。200%。で、ディフェンシブターン。あ、マジカルガード来たね。さっきは物理だったけど。えい。こっちもじゃ魔法で返すか。よし。よいしょ、よいしょ、よいしょ。で、たまって。で、レフトシフトスペース。で、WSD。まず、レフトシフトスペースね。W、S。A、D、どっちだったんだろう。WS、あ、AD なのね。あ、やばい。お、間違い、あ、危ね。ガードしないか。そのままキャローかな。たま、あ、たまるか。ただ戻ればいいかな。D。ああ、ほら。多分 WSAD でいいのかな。さあ、これがスキルツリー。で、左が物理系かな。ライトニング、ガード、あー、アイス、 G。 ね、これパーフェクトタイミング、チェインアクションで
物理、物理、魔法、魔法、物理、物理、おお、のタイミングがあるんだね。あ、でもあれか、光ったやつしかできないから、ライトニングスキルとかかな。こうね。グレート、あまあ、ためだね。ため攻撃。戻り方は？え、できるだっけ、これ。こうか。さあ、ゆえが最小限なんで、ちょっとね、操作に戸惑ってますね。これがいいね。敵だ。おお、奈落の底へ。